おはようございます。おー、すいません、どうした。こんな人分かんない。本当に救われた言葉あるんですか。マジで何言って喋ることないから言ってる。え、自分でなんかその滑りを消してる感じが。おい、分かったお前って言ってくれすいません、自分がまたなんかせなあかんのか。まだなんかせなあかんのか。怒ってますよ。やめろ。何で見てんの、この国やろ、こんなの。五六人じゃないですって。え？五六人じゃないですって。まあ百万いたやろ、こんなもん。百万いきますかいな。百万じゃ百や。ちゃんと人の方へ百回再生みたいやろ。いやいや、いきませんよ。それを西田チャンネルと同じくらいやろ、これお前。西田さん、申し訳ないです。哲二さんもちゃってんだけど、この間見たら43点やってんぞ。めちゃめちゃロケしててよ、びっくりした。すごいですね。で、あの、公開されてまだ1時間ぐらいかなと思ったら、2、3日経ってたわ。2、3日経ってですか。頼むで、ほんまに。大丈夫ですよ、本当に。ちょっと YouTube やりすぎてんじゃん、ニーナが。ほんまですか。ほんまに、新喜劇の方、手抜いてんじゃんか。いや、新喜劇、ちゃんとやらせていただいてますよ。ほんま、はい。なんか出番をいただきまして、あ、お前ちゃんとしっかりやりました。誰衆にハマってんの。ハマってる、ハマってるけど、まあ、スッチーさんのところは、あ、スッチーさん結構、はい、出させていただいてて、もっと頑張ってさ、はい、先頭は、はい、頑張ります。そんなわけやから格好してんの。ちょっと待ってください、小籔さんの乗り映ってませんよ。小籔さんの感じで映って映って、それこれもなんか何、はい、そんなにサンキューを持つな。もっと手の持てるサイズにすげえ。すいません。ブレへんやつじゃない。めちゃくちゃブレるよ、これ。あ、固定されてるやつか。ジンバル。もともと三脚なんで、これ。あ、そうか。そうなんです。ちょっと、まあな、また頑張って、またやってくれ。ちょっとなんかコラボみたいなな。いや、してどうすんねん、ニーナと。なんでジンバルとコラボ、ニーナとコラボして何なんねん。ちょっとまたやろう、今度。ニーナとコラボ。ペイヤさんの YouTube は、あんまりコラボしないじゃないですか。だから、千鳥さんぐらいしかね。出られてないですよね。いやいや、そう、誰も出てないよ。おみたいさん出てたよ。おみたいさん出てたよ。あれスタッフに切れたよ、捉えないよ。あんまりやったら、これはもう面白いとかじゃない。おみたいさん出たんですね、すごいな。仲いいですもんね、ゆずさん。リモートでな。あ、リモートで出会ったんですね。そう、なんかサプライズゲストみたいな。いや、ダイヤさんの言うフリー打って。おみたいさんって、これほんまにちゃうよって。おい、リーナ。はい。もうええやろ。何分ニーナ何分だいたい回す。今の9分ぐらいでして。15分ぐらい回す。十分や。いや、あの、10分10分ぐらい回すんで。10分。はい、いただきたいなと。今何分思います。今、10分になりました。あ、10分ぐらい。はい。ちょっと、ちょっと、そんな終わりたいんですか。でも、ほんまにちょっとやろうよ、ニーナ。いいですね。ニーナとコラボして、誰が、この、本人目の前にして言うならけど。で頑張ってる。これはコラボとは言わんて。いや、ニーナがめっちゃこれ頑張ってる。コラボとは言わんねんにさ。じゃあ、俺一回目のコラボ大事にしたいねん。いや、めちゃくちゃ頑張って、ニーナちゃんで新喜劇のいろんな人出てきてるよ。はい。な。そうです、はい。一回目のコラボ大事にしたいねん。津田さん、チャンネルどうですか。あ、お前、芸能チャンネルとニーナで。わけが分からんて。津田さん。いや、津田さん、ちょっと待ってください。あ、なんかよくわからん、ビジョン出せるの、僕出してる。うまいわ。あれで広めてってんねん。あ、そうですよ。そう、交友関係をな、お前、ニーナはって。そうやな、コラボしたらええやん、ゲームのやつ。何？ゲームチャンネル、ニーナが。ニーナと俺がゲームしたら、ただ単におっさんみたいなゲームしてないけど、なんてな。だ。また言うわ。あ、ほんまに言うわ、また。ほんまですか？うん、言う、マジで。せめて僕じゃなかったら、道具のジャイコで。お願いします。ジャイコの名前じゃない。ジャイコと俺がゲームしてと。ジャイコ同期なんで。ジャイコ同期なんで。よくYouTube チャンネル出ますよね、ジャイコの名前。ジャイコ、そうやな、ラジオとか。そうやな、ラジオ。ラジオとかね。ジャイコちょっと怒ってんじゃん。お前やで。たまになんか NGK とかで会うねんけど、よそよそしい。マジですか？俺らの方がよそよそしい。言うてるのにな。言うてるのにこっちが半切れ。ちょっと切れ。ちょっと切れてる。わけわからん状態だけどな。いやでもいじってるこっちが切れてる感じだみたいな。ちょっと怒ってんのかなと。だから、いや全然怒ってない。最後に謝りたいな。もし、はい、あれやったらごめんな。全然怒ってないです。最近でもそんな言ってないでしょ。あ、ほんまですか。うん、で僕は YouTube チャンネルで、うん、ね、名前出しましたよ。グラメゾン。グラメゾンとか。はい、そうです。グラメゾン。はい。スノーさんの後ぐらいに。はい、言ってたっけ。はい。
まあまあ、いやいや、とんでもないですまだまだ夜らしくいや、もう切ろうとしてるよ切ろうとしますねもう終わろうとしてる、はい、まだよろしくないや、お前、この後なんか一緒に飯とか行く行かへんって、もう飯のとこ回したろ飯のとこ回しだったいいですか、飯食うとこ飯食うとこ横で回したオッケー、それまたやろ、それまたやろめちゃめちゃ早終わりじゃな終わろう、終わろうとしてるいやいや、全然気を入れないでいや、俺はすごいと思ういいっすか、ちょっといいなちょっと、あの、化粧前とか見せてください、楽屋の感じいや、化粧前なんもないよなんもないですか化粧前いいですかうん、ちょっと、はい、すいませんえ、これが漫才さんの、はい、一流漫才さんの化粧前な一流漫才さんのそうそうそうあ、やっぱおしゃれっすね、これうっせぇなやっぱり、ね、上着もおしゃれなあいつ、ちょっと撮っていや、撮ったらダメなあいつ一瞬撮っていいっすかいいっすか、うん、一瞬撮っていいよ絶対モザイクですか絶対絶対絶対ないですかそうそう全裸ですだから言うてやけ俺全部なんで全裸なんすか気軽にダメですってダメですずっと全部モザイクだからこれちょっと待ってくださいこれバンされるんちゃうんすかこれここ流せないってことですね今のところダメですかちょっとすいませんありがとうございましたいやいやまたぜひはい出させてくださいまたいつでも次終わりとかも出てきてはい次はもう来たら絶対終わりのゲストはありがとうございました。ありがとうございました。ね、今夜のゲスト。そんな大々的な夜です。大々的な番組としてやってる。番組としてやってる。いやいや、まあ、ありがとうな。ありがとうございます。すいません。また来て。失礼します。ありがとうございました。はい、というわけで、いやー、皆さん、2日間にわたっていかがだったでしょうか。まずですね、皆さんすいません、いつも吉本新喜劇、ニーナチャンネル見てる方々、最近ちょっと2日連続の動画、多くて申し訳ございません。いや、でもですね、これなかなかマジで、次いつ出てもらえるかほんまわからないので、もうこういうね、貴重な動画は、もう2日連続にさせていただいております。それだけね、撮れ高が多いと言いますか、まあ、今回のダイヤさんは、まあ本当にあれ最後らへんガチで津田さんがもうええんちゃうっていうかもう何回も言うてはったってことはこれあれはひしひしとノリやったかもしれません分かりませんけれどもねね皆さんでもそれでも楽しんでいただけたんじゃないでしょうかいやそんなことよりもですよあの問題の動画津田さん全裸あれ大丈夫なんかなマジでバン食らいませんよね大丈夫かなマジでバンされないようにもしこれが皆さんね1日2日でこの動画がなんか非公開とかなんかなくなってたらですね、そういうことやったと、お察しくださいすみませんよろしくお願いしますいやというわけで2日間にわたってダイアンさん本当に出ていただきマジでありがとうございましたまたね、何か撮れる機会があればいやでもねお忙しいですからマジで東京行ったりでまたなんかカメラ終わってからですね撮り終わってからまたなんかルミの出番やどうのこうのっていう話をしてはったのでいやお忙しいですから東京大阪行ったり来たりでねこのコロナ禍でもちょっとお忙しいお二人でございますからまたいつ撮れるか分かりませんけどまたね、突撃しに行きたいと思います昨日、そして今日、皆さん動画見ていただいて本当にありがとうございましたまたダイアンさん出てくださいよろしくお願いします津田さんゲームチャンネルでもいいのでお願いしますというわけで今日は最後まで見ていただいてありがとうございましたまた明日さよなら明日は生配信か。チャンネル登録もよかったらよろしくお願いいたします。みんな鉄郎でございました。